初球は143キロ。もうこの鈴木に対して もうとにかくもう真ん中付近で思い切って腕を振る感覚でいいんですか。そうですね、それしかないようなコントロールにはなってしまってますから、まあ、本来ねそれじゃいけないんですけど、はい、まあ、そういうような状況にもすでになってますから、ある程度そういう考えになりますよね。センターへ前に来ていた秋山、下がる、向こう向き、掴んでいます。ただ三塁ランナーがホームに帰ってくる、6点目。そしてセカンドランナーもホームに帰ってきた。角中もホームに帰ってきました。7点目が入りました、千葉ロッテ。今のは秋山よく取りました、三塁ランナーについて。ただ今角中がセカンドベースからタッチアップ、ホームを陥れています。犠牲フライで打点2ですからね。ということですね。ここはもう本当にナイスプレーですよね、秋山選手。GG 佐藤が6点目。そしてセカンドランナーまで帰ってきました。これライオンズの守りとしてはもうやむを得ない、まあ、あとはカットマンがいかに終えて、まあ、秋山選手はあの目いっぱいのところで取って返してますから、あれ以上はできませんから。あとはカットマンからの、送球がもう少し強かったらというところでしたけど、ね、角中選手の走塁も素晴らしかったですよね。でもね、2アウト1塁。